ではこちらを今度は塗っていきたいと思います。ではこちら切り終わったので、こちらをまたオーブントースターで焼いていきたいと思います。はい、焼き上がりました。でこの段階がなんか一番可愛い気がします。ではこちらを今からレジンコーティングとかしていきます。はい、ではこちらですね、上にちょっとラメを、あれからちょっとかけてみました。いい感じにキラキラにできました。そしたら、今回これをブローチにしたいので、こちらダイソーで、買ってきました。5個入りで、100円、めっちゃコスパいいですよね。こちらを使っていきたいと思います。
レジンを垂らして、でこのように貼ります。でこれ動いちゃうんで、このまま動かします。じゃん、出来上がりました。はい、こんな感じです。結構重ねたので、なんかちょっと結構立体的になったし、このラメがすごいキラキラしてて可愛く出来上がりました。すごいカービィちゃんが急いでるようななんか雰囲気が出て、とても可愛くできました。はい、では今日も見てくれてありがとうございました。ではバイバーイ。